皆さんこんばんは、夏目さんちのげんです。400年の歴史を持つ鰹武士の末裔さやです長い歴史があるんですねはい、ということで今回ですね、はい、久々の何するんですかでその元気なんだよお腹すいた。お腹空いてんだ元気じゃないんだ、もう最後のあれか、一番最後の一番元気だった。そうそう、ろうそくが消える瞬間みたいな。いやマジで最近ね、いろいろ買い物をたくさんしてたんですけど、この動画買ってよかったものランキングっていう動画を出したのがだいたい3年4年前なんですよ。お YouTuber、はい、おなじみの企画がもう4年前と、はい、ということで、はい、今回やっていく企画はこちら。微妙に触りそうで触らないのやめてマジで一番ピリピリするから買ってよかったものランキング2024から2025プラス2026前半マジはい、はい、ということで、ただねちょっとこの動画でルームツアーしたんですよね。あ、そうだね。でその時に若干買ってよかったものみたいなのをやってて、紹介してた。そうなんですよ。でそれで確か僕はオートポールに対しての熱い思いを多分語ってたと思うんですけど、いろんなところでねその愛を語ってるけど、まあその後からも、いろんなちょっと買ってよかったものが増えたし、なんかいわゆる2025ベストバイみたいなことを年末やろうねとか思ってたんですけど、はい、なんか終わったんで2025年が、なんならだってさ2024だから飛んでるわけだからさ、そうだから前回から買ってよかったものランキングがなんと引っ越す前なんだよ、この家に。あれ2022 2020多分2年かな、ギリギリ2年かもしれないくらい前だから、そこから今日までの気に入ってるものを紹介するコーナー範囲が広すぎてランキング形式で今回も前回の動画、前回って言っても4年前ですけど、と同じくベスト5持ってきました。はい、じゃあ今からそれを早速紹介していきたいと思います。はい、ということでやるんですけど、前回の買ってよかったものランキングがね、それぞれを紹介してたんですよ。さやさん5位、げんさん5位っつって紹介してたんですけど、その時ってもう一部屋で完全に全ての作業部屋が完結してた時だったんで、さやのやつと僕のやつが今現状ですね、僕はこの今撮影部屋にあるし、さやは自分のデスクスペースにあるし、なんでちょっと行ったり来たりするとあれなので、今日縄張りがね変わっちゃったから、そうなんですよね。別居今も。別居って言うんだ。同居内別居。家庭内別居。なんだ同居内別居。じゃあまずさやからいきますか。はい、行きましょう。でさやさんの第5位ポッケに入ってる。もういけるんだ。じゃあさやさん第5位。さやさんの第5位。最近さやさんがやたら熱いっていうか、すげえ気に入っちゃったやつが。ポケットに入るんだ。いくよ。せーの、ドン。ピオーラ炭酸洗浄歯磨き刺繍ポケット歯間まで勝手にジュワ。これいきなりさ、この形状出たら我々のチャンネルだったら画材であってほしかったよなこんなチューブ状だったらね。歯磨き粉かよ。でもこれはね分かるね。これねめっちゃ楽しいんだよ。なんかね美味しい。いや分かる。ちょっと美味しさあるよね。ラムネのアイスというかシュワシュワしてる。シュワってなるの。これでめっちゃ歯ブラシ楽しくなっちゃって、私、前だったらさ結構なんか惰性で歯ブラシシャッて惰性な歯ブラシだったんだけど、なんか今なんかもう娯楽の時間みたいな。でもこれは5位でしょ。そうなんだ。すごい意外なの来たね。なんならこれ2026年ベストバイもう出ちゃうんだ。2026ベストバイがもう出てしまう。歯磨きなんかだるいなって思ってる人はこれ買ってみてほしい。なんかまあしなきゃいけないのは分かってるけど、なんかだるいなって思ってる人はこれ買ってみてほしい。これで実際ちゃんとこのなんか言われている効果が出てるかは定かではないが、なんか楽しい。なんか楽しい。いいですね。そうそう。よし、じゃあ次。というわけで、じゃあさやさんのデスクにご招待しましょう。いらっしゃいませ。さやさんのデスクでございます。まあでもここはあれですかね。前回のルームツアーでも出ましたけど、ちょっと変わった？だいぶ変わったよ。結構変わってる。なんか良くないですか？結構良い感じになったと思う。なんかすごいね、小綺麗に。そう気に入ってんね。結構まとまってますね。ちゃんとほら撮影配慮してんの。何？本当だ。バーブ。赤ちゃん時代のパラちゃんのこのカレンダーになってる写真が。
というわけでね、今回のね、さやさんのね、ベストバイですが、でもなんかベストバイ6位も紹介したい。むちゃくちゃじゃん、もうさっきからベスト5持ってくるっつってね。これは別で紹介したいんだけど、別ってさやさんね、マジでラベンダーの香りが本当に好きで、まあそうだね。ラベンダージャンキーなの。金木犀の時期もあったよね。そう、金木犀も時期もあったんだけど、うん今結構ラベンジャンで、はいラベジャンなんだ。そう。うんで、それで言うと、は一番ラベンダーの良さに気づかせてくれちゃったのが、うんロキシタンのラベンダー。はい。はいこれはハンドクリーム。これはハンドクリーム、でっかいサイズで買っちゃって、はいもう。これよく使ってるね。これめっちゃよく使ってる。もともとそのロキシタンで買ったラベンダーのボディーソープが超気に入ってて、はいはい。で、なんか前のどっかの動画でも言ったんだけど、出産で入院される方におすすめしたいのが、うんうんうんもう自分の超好きな香りのボディーソープを入院の時に持ってくっていうのがめっちゃおすすめですってはいはい。私前言ったんだけど、うんその時にラベンダーも持ってったのね。これもね。すっかりそれでラベジャンになってしまい、で、まあ、いつもこれを使っているという。そう最近のね入浴剤もこのラベンダーのそうそう。香りですね。そう、ゲイさんは確か有無を言わさずラベンダーを。うん、僕はもう何のこだわりもないから最近ラベンダーだなってずっと思いながら多分ここ2年ぐらい過ごしてる。そうそう。はいまあ、これはんエキシビジョンマッチ。これも関係ないんだ。そう、エキシビジョンマッチ。で、私が第4位にしたいのが、おこの棚です。ちょっと待って一回待って一回待って。その何前ちょっと待って何お前棚の紹介させて。違う違うなんでタバスコあんだこいやここれマイタバスコだよ。ここにはタバスコ置かねえだろ。何タバスコで絵描いてみたとかやってる人知れず。知らず知らず。これわざと置いてるいや違う、これマイタバスコだよ。いいつも置いてる。なんでこれマイ七味の時もあったんだけどあなた。そういうことか。ここで飯を食べるときにタバスコ持ってくるのがめんどくさいからここに置いてる。そうそうそう。だって、しかもだってうちでタバスコ使うの私しかいないから。確かに僕もあんま使わないしな。そう、マイ七味とマイタバスコ置いてたんだけど、はいマイ七味はこの前ちょっとはい使ったのでキッチンに戻して、なるそう。でなんだっけごめん止めちゃったわ。棚棚、これ。どれこれか。そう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 。はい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 このなんか、5。ああ。 5って書いてる。5ってこのね5棚。どこで買ったんだっけ。ニトリ。確かにこれによってここがコンパクトに収まってるんだ。貴様を愛そうニトリ。だからやめてその変な歌作るの。ずっと、この A3 サイズのトレース台を立てかけてたんだよね、壁に。確かに。そうそうで毎回なんかたまに倒れてきててな。そうそうそう。なんかもうどうしていいのかわかんないなってなってて、うん。で、これをニトリで見つけて、はいはいはいしたら、なんかね、ちょうどね、ほら、おー乗このるね。足と足の間にこうやって入ってくれて、すごい。すっきり。ちなみに最近なんかねちょこちょこ質問いただくんですけど、うんさやさんのトレース台何使ってますかって来てましたよ。トレビはそうだ A3 サイズあ用やっ。ぱそうだねトライテックっていうやつですね。はい。はい。もうこれ、はずっと使ってるかも。で、はい。この下に、うんこのすぐに使えるはいはい色鉛筆とか、自分のね、パレットとか、はいこういう絵の具系もね、ここにはい置いたりとかして、で、こっちの一番下にたまにこうちょこちょこ使う。これ何？これは、あれかな、これは何ゲンさんがあさ、これあれだ。そう企画で買っそうだ。買たっ、て僕がもう使わないから、そう、和裁。うんどう考えてもさやが持ってた方がいいよねっていう。で、あとこれは、ハルモニアっていうはい、一個のチューブに、うん。こう、いろいろ色が実は、ブワーンって入るみたいな。で、あと、これもなんか結構楽しくて好き。はいあ。と、箱のインパクトが好き。こんな感じ。ああいいね。そうそうそうこれ結局使ってんだね。たまにね、いいなんかさや結構ちゃんと水彩絵の具いろんなとこで買ったやつ使ってるからね。うんいいねもったいなくなくて。そうそう。今までは、うん。こう広い大地にはい適当に置いてたのが、今もうマンションになったわけ。つまり都内ってこと、これはう。んなんか飛んだけどだいぶ理論が。そう人類やっぱり、はい集中して住むと、確かに縦積みじゃないといやそっか土地が足りない。だからここは東京都なの。確かに。事実。このおかげでマジでスッとしてましたよ。まあなんかじゃあほぼ今これ今回あれだねデスクツアーも兼ねるか。あ、そうだね。うんいいよ、ちょっとね見てて。うんまあ見てるよもう今。なるほど。したいなマジで私のデスク超可愛いよ。これがねいちさんからいただいたうさがないと吸水ポリマーくんとそして横田さんからいただいた大森先輩。大森先輩ねうんキテレツ相談ダイヤル。そうそうそう。リリスゲームズさんからいただいたロロン。ロンロン。あと最近お仲間になったアニクちゃんでご兄弟。エビフライに立てかけられてるの。これもうメガネは飼料用になっちゃってんだ。あ、そうだよ。飼料用のメガネ。だいたいこの弟くんを描くとき弟の時のこのメガネなんだ。そうそうジーンズのサイが昔かけてたメガネ。そうで、百円油田の推したち。うんなんかずっとプラプラしてあるゆらゆらしてるこのひまわりひまわりくんと何にもくんが。ね。こんな感じで飾ってて。はあ。で、下にね、これゲンさんがね、プレゼントでくれたこれチカちゃん。光るやつだっけ？あ、光るよ。そうだよね。そう。
ほら。こいつ可愛いよね。そう、かわいいね。そう、なんかこいつ可愛いなと思ってね、なんか誕生日プレゼントの時にさ、プレゼント爆撃するじゃん。あ、そうそう、それの中に爆撃入れてた。で、これリリース水。これに、うんお水を毎回入れ替えて、だからこれでお水をあげてるの、いつも。なるほどリリース水。まあ、はいこんな感じでね。あ、で、この、ほら、見て、ゲンさんがくれた六花亭のチョコだよ。ウケる。こう聞いてほしい。北海道に、夏目さんち、ほら、ライブペイントで行った時に、行きましたねそう、六花亭のこのチョコを、うんお土産でね、自宅用に買ってきたの。買った。そう。さやと一緒にご飯を食べてる時に、うんデザートでじゃあ食べようっつってこれあげたんだよね。そう、食べようって言ったんだけど、私その時お腹いっぱい食べなくて、で、そのままリビングに1週間ぐらい置きっぱなしになってたんだけど、その1週間のうちにゲンさんが、うんこう1個ずつちょっとずつ食べそう、進めてて。毎日1個か2個ぐらいね、適当に食べてたのよ。そうまさかそう、ゲンさん的には私が食べてないとは思わず、全部を食べてしまっそう、1て。週間経ったら全部食べてたわけよ、そう僕がね。でね、私が、ゲンさんなんで私1個も食べてないのになんで食べちゃったのって言って、うん私が怒ったら、ゲンさんが、僕はなんてひどいことをしてしまったんだ。もう、なんかもうどうやって詫びていいのかわかんないから、とりあえず今、六花亭のチョコ、3つ買ったんだけどさ、つってこれ3つ注文して。で、その後に、今とりあえず3つ注文したけど、定期配送にもできるんだけど、定期配送にするとか言って。そう、もなんか、じゃああの時はなんかね、違うんだよ。なんかお詫びの仕方が分かんなくて、なんかもう、とりあえず大量に、まずは3つ買って、でもさらに欲しいならもう定期配送があるなと思って。そうっていうね、なんかちょっとゲンさんの動揺しすぎ動揺がたのみたいな。見られた。食べてない食べてないマジ嘘だと思って。そう1週間待ったのに食べてない嘘食べちゃったよみたいな、なんか、っていうなんかね、その焦りで、なんか土地狂ったこと言ってたの。マジでおもろかった。後日めちゃめちゃいっぱい届いて。まだあるっていう。そう、まだある。ポーズ人形と、これね、買ってよかったよ。これすごいですよね。そういうの結構、イラストのね、ポーズ資料のベース一旦こいつの時あるよね。あ、そうだね。こいつでポーズの当たりつけてね。あ、そうそう。なんかラフを起こすときに、うん。人体これでいけんのでしょうかというのを、一回これでまあ、、こいつ結構人体にしてはおもろいぐらいいけるけど。あ、全然いけちゃうね。イメージつかむためにやってたりするよね。あ、そうそう。2025年の AW の何にもの絵の時に2人使ったので、なので2人ここに適当にくっついてて、なんかバディみたいな。一応これなんかさやと僕一人ずつでそれぞれ使おうって言って買ったんだけど、全然さやのが使ってますね。ね、だからもう私のところにずっといる。ね、これはまあちょっと買ってよかったものなんだけど、うんそういえばなんかランクインはしてなかったね。そうね。で、次、3位。じゃじゃーん。蛍光色、はい草壁とメスイサ絵の具。これもさ、うん。トゥールズに閉じ込められてる時に真っ先に買ったやつだよね。あ、そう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 。これ、うん。いいよ。これあれだ、あの絵にも描いたB リアルでお絵描きのやつ、仕上あそうだねげのイラストにも使ってます、そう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 。みんなが思うほど蛍光じゃない感じはあるんだけど、はいただやっぱりなんか少しうんサイドが高いというはいはいはいか、アクセントに混ぜて使うと、一箇所だけこうピャンってなってくれる。ほら、ピャンってなるでしょ？肉眼で見るとね、うん。すごいピャンとしてんだけど、これ動画上だとかなりむずいよね。むずいな。動画で見せんのむずいけど、すごい綺麗。いや、そう、すごいよ。マジで綺麗だわ。でね、さやさんがね、持ってる、ここ、あ、待って、汚いから見ないで。やめて、汚いわやめてよ。まあ、女の子のさ、パレット勝手にそうやって見ないんだよ、いやげんちゃん。嘘、女の子とパレットを見ちゃいけないんだ。女の子のパレットはダメでしょ。マ失礼だよ。でも女の子のパレット見てドキドキできる人って相当やばい。結構来てるね。だいぶすごい。いや、めっちゃいい、これ。そうそう、これをちょっとだけ混ぜたりとか、なんかはいはいはい見せたいところにだけポンって置くと、すごくね、こういいんですね。楽しいですよ。はいこれは買っ素晴らしいてよかったなと思った。よかった。ちょっとお絵かきチャンネルっぽいことできたかな。ちょっと痒くなっちゃったもんね。なんだろう、義務感ある。はい。はい。で、第2位。こちら。はい。ドンえ。クレープメーカー。アイリスオーヤマのクレープメーカーでございます。確かに、これ最近大活躍してるね。いや、そうなんだよ。しかもでも待って、これさ、買ってなくない？いや、そう。これ私が買ったものではなくてですね、うんそうだよねそう、パラちゃんのお誕生日に、うんゲンさんのお父さんとお母さんが、はい。そう、これでパラちゃんと、にね、うんクレープ作ってあげてね、みたいな感じで、くださったそうだよねもので、そう。よいしょー、どどー。そう、これ最近もうよくねめちゃめちゃ使ってますね。はい。浅めのお皿にね生地貼って、こうやって、ね、下へね、ってやるとくっつくんだよな。そう、ここにクレープできてペターってね。そ
しかもちゃんとクレープなんだよね。いや、そう、これめっちゃ楽しいのよ。めっちゃ楽しいし、めっちゃうまい。いや、そう、美味しい、楽しい。だからもう、しょっぱ系のクレープだったり甘い系のクレープを好き放題作りまくって、あ、そうそうそう。もうみんなでクレープパーティーしてみたいな。そうそう。冷凍の生クリームと、うんあとバナナと、あとチョコソースはいみたいなのと、うんスイートチリソースとクリームチーズ。うんこれ鉄板です。で、まあ、そして、まあ、このちょっと1位はお互いちょっと最後にあそうだね紹介できればと思うので、次僕のランキングに行きたいんですが、はいまあ、その前にちょっとさやのデスクに使ってるものをちょっと簡単に紹介してください。何聞きたいのすごい、テンポよく言ってほしい。どれ最初。こいや、なんかこの棚、この丸いの。れもニトリじゃないかな。これ無印してなかった？無印だっけ、はい、絵の具とかこれち。っちゃい、あとこう写真とかカラー写真とか。この棚は？三井アウトレットパーク止水店の角っこにある店のやつですね。あー、ありましたね。そう。で、この時計は今もう止まっちゃってて、うん。これねディスプレイなんだ、ただの。今可愛らしいディスプレイってそう感じですか？可愛いでしょ。おしゃれなさ、ダイソーの進化系みたいな。 3P なんとか。そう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 、3P で、あとこれ可愛いティッシュケースは、これはゲイさんがお誕生日でそうだくれました。これも誕生日プレゼントの爆撃の中に1個入れてたね。そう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 さやのデスク最近可愛く改造してるって言ってたから、うんティッシュケースでもあげるかと思って。はい。はい。で、はい。で、このドライフラワーは、うんあれです。ビータスカフェでそう、買えます。そうなんですよ。実は夏目さん家が前ね、カフェドッキリで、妻の絵があるドッキリで行ったビビータスカフェさんの隣かな、まあ、店舗の横になんかそうそうドライフラワーとかもね、一緒にね、販売してる場所がありまして。そう、店主のね、お母様がね、そう作ってらっしゃるって言って、販売されてるコーナーがあって、そこで買ってきたの。確かに。かわいい。かわいいね。そう、かわいい。はい。ということで、はいさやさんのデスクツアーこんなもんでデしょうかね。スクツアーこんなもんでしょうかね。あ、これパラちゃんとの。パラちゃん思い出のね、ファーストアートです。うん。結構筆置きで、はいこれリスナーさんからいただいた原画。これめっちゃ可愛いな。そうこれかわいい。うんこんなところかしら。はい。じゃあ、さやの1位に行く前に、はい。じゃあ僕のランキング行きましょう。ということで第5位はズン。こちらです。フラノホップ炭酸水。あマジで箱買いしてます、これ。これを買って、ー、うん。すごく良くなったことは、レッドブルの本数を減らせました、これで。素晴らしい。炭酸がね、ゲンさんの中でキーだということにね。いや、そうなの。この炭酸感と、なんとなくふわっと何かの香りが香れば、うんいいということに気づいて、で、いろいろ探した結果、一番これが美味しい。うんカロリーゼロで、なんか飲んでる気になるみたいな。とりあえずこれが第5位。これを、ここに入れて、デカデカコップ。はい。これいつもの僕のもう作業風景ですよ。もうここに全部入れちゃって、潰して、ここにレッドブルが入ってる。のが大体僕のいつもの作業のやつで。そう。あ、でさ、買ってよかったものランキング入れてないけど、普通にデスあー、ク。確かに。ここのカップホルダそう。これ Amazon で何買ったかメーカーわかんないんですけど、うんまあ多分どこも同じようなもんだと思うんですけど、これが本当に良くて、これ家中にある。ちょっと待って。だってさ、こことさ、ー。うん。で、ここにまず2つじゃん。いや、そうそうそう。ここに2つで、これ鞘用にここにもう1個。携帯入れてますけどね。そう。あとあっちよ。あ、そうそう、自分のデスクの。鞘の方のデスクにもうん1個、あ、鞘にもあるよね、デスクの。じゃあ私はゲイさんに、さあ、これつけてあげようか。これつけてあげようか。すごいいいよ。つけようかってめっちゃ言われたけど、大丈夫です、大丈夫ですって言い続けた。で僕の自分のデスクにマッチにも2個ある。これよく考えたら買ってよかったものかもしれない。これちょっと漫画編5位同率かもしれない。じゃあ第4位。うん。私これ。キュン。あ、これなんか視聴者の皆さんを買ったみたいな感じになってるんですけど。あ、確かに。そういうことじゃないあざわつく。そういうことじゃない。ざわつくやつやそういうことじゃなく、これです。さやが持っているこれ。これマジ超活躍していや、るよね。マジでもうこれがないと撮影いけないぐらい依存してるんだけど、DJI の Osmo Pocket 3。これマジで便利で、撮影してる人ってプレビューモニターで画角を見ながら撮るけど、撮影しない人って自分の目で見て、カメラがたまにどこ向いてんのみたいな時あるんですけど、あが起きてても結構安定した画角でずっと揺れもないっていうか。サイエンチとかね、車では移動してる時にこのカメラよく使うけど、そう。でも全然気にならないし、しかも持ちやすいしそうなんですよ軽くて。だからもうこれマジでいいです。いや、いや、本当に。確かにこれは買ってよかったものかも。いやマジでいいよ、うんこれ高いよ確かにクリエイターコンボみたいなのいっぱいセットになってるやつ買うと9万5千から10万前後しちゃうんですけど、機材だもんね。でもねさすがにこの価値はあるよ。今まで Vlog 感みたいなこう YouTube 用のカメラ買ったけど、うんうん。なんだかんだ一番これがいいもん。
あね、うん、GoPro 使ってた時にさ、ああそう、そうそう GoPro が全然合わなかったよね。私が特にドドドドズボラなので、はい撮り始めの時の準備が結構工程があったのが、確かに結構私億劫で、これもすごいよね。もうケースから取り出して画面くるってするだけでそうもう始まるし、でしかもこれ今つけてるこのピンマイクね、これ前なんか買ってよかったみたいに言ってたんですけど、これがもうそのまま Bluetooth で繋がっちゃうから、ケースから出したらすぐこれに繋がって撮れるんで、勝手にね。そうただ買ってよかったものランキング、これとセットでもういくつかあるんですけど、これね、なんか静かに出てきた。これ DJI マイク3ってやつなんですけど、これ今使ってるのがマイク2、はい、で Osmo ポケットに同期してるのはこのマイク2なんですけど、いつも、でこのマイク3はじゃあなんで使ってんのみたいな話なんですけど、このマイク3を2セット買ったんですよ。でこれを普段のこのカメラね、こっちゴツゴツカメラ、はい、こっちのカメラで定点で置いて、こいつを2セット同期すると、コラボとかで3人4人とかになった時に4人のマイクを一気に同期して撮れるっていうことができるようになったっていう話ですね。なんか前も似たようなこと言ってたみたいなこと思うんですけど、この機材だけでこいつだけで4人いけるようになったっていうのがとても嬉しい。まあ多分わかんない気はする、この喜び。待って、個人チャンネルあるわ。お絵かきチャンネルです。そう、個人チャンネルって言えばいいんじゃん、こういう話。そうだよ。何のためにゲンさん作業部屋にしたんだ。そう、はい、こちらのチャンネルが2025年に立ち上がりましたので、よろしかったら登録してみてね。まだ一本もゲンさんの個人では出てない。けど、確かにそういう話はそっちでします。ごめんなさい。そう確かにね。落ち着こう。3、2、1にまた機材かってなってもさ、ちょっと困るかなと思って、4位にもう1個機材を抑えたんだけど。あ、すごい。あ、もう4位にも。最後のこと言えないわ。僕もなんか4位に3つで入れちゃってるわ。Osmo Pocket 3、DJI Mic 3、でもう1個あるんですよ。これさっき言ってた追加で番外編の増えてるオートポールなんですけど、オートポールだね。これオートポールここになかったんですね、今まで。で、あっちの角にもオートポールがあるんですよ。で、ここにもオートポールがあるんですよ。なんと一番僕が熱く語っておすすめした時あったじゃん。あれから3本増えてます、家に。なんで、増殖するんだね。そうそう、繁殖に成功した。繁殖。これです。これね。これです。これ。はい。これ。わかりますかこれ。オートポールに挟まっているこの可愛い子。マンフロットのダブルアーティキュレーテッドアーム。アブルデーキュレアーム。これ、ここがね、ダブルなんだね。そう、ここが2本なんですよね。強度が強い2本。これ、照明器具とかを固定できることによって、なんと、これ結構さやも嬉しかったんだよね。でもそれはそうかも。このライトが、こういうなんか、いわゆるマイクスタンドみたいなやつがこうピッて。こうあってて、結構それがね、足引っかかるよねってなって。そう、煩わしかったのが。それを解消するために、ここに1本ポールを生やして、ダブルアーティキュレーテッドアームをこうして、照明を置くことによって、なんと。ダブルアーティキュレーテッドアーム。ここもね。ダブルアーティキュレート。ダブルアーティキュレートアームね。ここね。言い方間違えてたら恥ずかしいんですけど。照明とかもこのぐらいまでの重量だったらいけちゃいますね。それによってこの下のスッキリ感が実現するっていう。っていうことで、これが4位です。まあこの辺に対しての、あと10倍ぐらい喋りたいから、これはまあやがて話すよ。個人チャンネルで。そう。こちらのチャンネルよろしければご登録をしてお待ちください。でもどうしよう。これさ、4位機材なんだけどさ、画材がないんだ、この先1個も僕。待って、画材1個入れるわ、4位に。うわー、すごい。何言ってるか分かんないと思うんだけど、これ無理やり4位に入れていい？パイロットの筆ペンなんですけど、これ最高に良くて、G ペンみたいな感じなんですよ。もういけちゃうの。でも結構筆先柔らかそうだけどね。だからすんごい優しくペン入れしたり、強めにペン入れしたりするとかなり強弱が効くから、めっちゃ良くて、こういうペン入れとかに使えちゃうっていう。ほら、太く出したい時にね。めっちゃこれおすすめなんですよ。でしかもなんか気楽にスケッチブックとか紙の端に一発書きで落書きしたいですよみたいな、にもとってもおすすめ。最近よく動画でも僕ペン入れこれ使うことが多くて、でそれとセットで動画にも最近よく出てくるアーティクスみたいな、よく出てる、なんだかんだアクリリックマーカーっていろんなとこで買ってるじゃないですか。結局このアーティクスみたいなこのメーカーが良くて、さらにこれのホワイトが欲しくて、もう僕黒ホワイト金銀が入ってる10本セットみたいなやつを何回も買って、この白を補充してる。筆先がこうほら筆になってて、そう柔らかいよね。そうなんですよ。これは優秀なんですよね。ほらこういう感じでもうグリグリグリっていけるんですよ。そうこういう感じで結構簡単にね白乗るじゃん。太いから、これがすごく気持ちよくて、駆け込みで画材なんですけど、この2個はかなりです。お絵かきチャンネル。お絵かきチャンネルとして画材を一個も紹介しないところだって俺。機材おじさんになるところだった。危なかったね。第3位。
わー、出たお前うわこれですよ。ずっと欲しかったよ、昔から。これ。今撃たれた今撃たれたのを防いだこれ。で、しかも見て、この下にやって、うん。ボタンを押すと、あ、そう、それすごいよね。下を擦ってることもできると。下切り裂いてる地面を。これがいいこれ多分、さやの漫画にされてたよね、多分。いや、そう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 。さやに多分漫画になってたと思うんですけど、さやがなんか書いてる日常漫画みたいなですね。作業の合間に、おもむろに起動して遊んでる。結構僕の日課ね、作業終わって、はあ、疲れたってなって。そうはならんやろ。これでニヤニヤしながら。やいいなーっつって。よし、また作業やるか、みたいな。怖い。結構そういうことがね、ありますね、僕。でもよかったね。で第もこ3位ですの部屋さ、ほら、うん。防そう、誰もいないから。音されて、そう、誰もいない来からね。ノックしないで入ってきたら、これで遊んでる可能性あるから。それだけちょっとマジで気をつけてほしい。思春期の少年の部屋だから。あ、ここは、うん、ほんと、注意してほしい。ね、30代おじさんの部屋かと思ってたら違かったのか。はい気をつけてマジで。これ3位です。これいくらなんだっけ？これ1本3万ぐらいします。いやー買えなかったんですよ、昔。チャッチーさ、うんシャコシャコシャコって出して、あるあるあるね。安いライトセーバーは中学校の時と思ってたの。うんうんうん。どうしてもこれが買えなくて。そうっていうか高くてさ、これをさ買ったばっかりの頃さ、コミコン去年行ってさ、うんもうさらになんだっけ、新しいやつ10万ぐらいする映画のに使うのとほぼ同じぐらいのディティールのやつがあって金属でできたやつ。ただそれはもうライトセーバー出ないのよ。ライトセーバー単体だけ、うんうんうん。だからそれがすっごい欲しかったんだけど、それはちゃんと我慢した。そう。で、そう褒めてほしい買ったばっかりでしょって。そうゲンちゃん、ライトセーバーは買ったばっかでしょっていう、なんかでも1本じゃ戦えないもんっていう気持ちだった。戦ってるでしょ、オビワンは。ビワンって相手がいないじゃん。もう1本ないと。そう、ゲンさだからもうん1本はさすがにいつか6本持ってたりとかする。グリーバス将軍みたいにブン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 ってちなみにパラちゃんもこれ大好きですよ。うん、パルちゃんもそれ好きだよ。これ引きずりまして、へっへっへって言ってなんか振り回してます。あいつダークサイド落ちました。で、2位。はい。もう映ってるんですけど、ここに。意外とでもお絵かきチャンネルかも。お、おー。この子。お人形さん。はい。ドールちゃんです。ドールちゃん。はい、うちの子。ね、かわいい。めっちゃ可愛いでしょ。そう、このドールちゃん。そう、この子めちゃくちゃ可愛くて、このままだとただのボール趣味のおじさんみたいな構図になるんですけど、めっちゃ可愛くないでも違うか。このままだとじゃなくて、今現状のドール趣味のおじさんか。確確かに突き進んでるよ。確かに結構な速さで。これね、マジでなんで買ったかというと、うんいちさんとの撮影うん。あったじゃないですか、この動画。はい。実写化企うん画。うんうん。あの時にライティングのやばさに衝撃を受けて、ライティングってもっとちゃんと勉強しなきゃいけないし、うん自分でもちゃんと考えなきゃいけないなと思ったの。でも人間の顔っていうかさ、イブさんみたいな、うんあんな造形の顔がその辺に転がってるわけないじゃん。まあそうね、うんすぐ撮らせてくださいって言われてそうとはないかないじゃん撮れないからね。だからなるべくこうイラストのデフォルメ感に近いお顔うんうんうのんドールでいろんなライティングを試したらいいんじゃないかと思って、うんなんか一応クリスタとかさいろいろポーズにモデルにもあるけどそういう機能は、うんうんうんやっぱなんか自分の手で作りたいっていうか、うん自分で照明作りたいと思って例えば逆光の時の照明の感じどうなるんだろうみたいなやつでこうやって見たりこういう角度の時の影ってどうなるとかこっちだとどうなるとかこれをいろんな色の照明を使ったりしてうんやってますね、青くした時の照明の感じどうしようとかあいいなこれみたいな、うんとかをこういろんな角度でやるために買ったんです。ねドールちゃんそうでかつとにかく限界まで自分が好きそうな顔のお顔の子をお迎えして、ずっとこの僕のデスクのここにいて、ここでもう絵描いてますこっちですぐライティングの確認してみたいなのができるようにここにいるんですけど他にも数人いますね。そう他にも数人いるんですけど、この子が一番僕がそうねレギュラーというか一番おここにずっ気に入りのといる。でそこまではお絵描きチャンネルだったんですよね。なんか普通にこの子が可愛すぎてうんドールに目覚めそうで私、っていうところが今現在地現在そう現在地まだ目覚めてない。ただなんか異様にこの子が可愛くていや可愛い。なんかドールの世界って奥深いんだろうなと思って、自分で作ってみようかなとかちょっあーとなんかオリジナルドールというか顔から作ったり粘土で、うんうん、まあ、粘土というかなんていうんですかそのあでもいらっしゃるよね。そうやって作ってちゃんと自分で顔作ってみたりとかカスタマイズしてみようかなとかいうところまで今来ました。わやるときは動画にします、うんはい頑張ってね。本当に昨年末突然目覚めた、いや確かにあれですなんかドールちゃんが3人くらい来て、うんでねたまにこの部屋入るとね部屋中が真っ赤っかだったり、真っ青だったりとかしてあそでゲンさんがまだドールちゃんを撮ってるんだなみたう、いな、そうなんか最近ちょっと僕の制作のスタイルがそういう、ね
感じになってますね。結構この髪型の子多くなったよね。そうで、映画もうね、まずもってこの子が可愛くて、うん。ロングヘアいいなってなった。このウェーブのね。そう昔より幼い顔というか、ああ、うん、うん。ちょっと可い。愛い感じの顔が増えたのはこの子の影響かもしれない。この子の写真撮った後に、ちょっとさや来て、これ持ってっつって。発射みたいな。別の資料とかに、そうそうそう。はい、顔はこの子、手はさやみたいな感じでね。そういう資料写真の描いたりとかしてるよね、ねイメージの作り方をしたりしてるね。はい。おー、第2位。 2位です。どうなんだろうね。趣味と実益を兼ねてる感じはある、このドールに関しては。あ、そうね。なんかそう、私もそういう資料欲しいなと思いつつも、私は結構モデルにクジラさんを、クジラさんちょっとここ曲がるってよく呼んだりとかしてるんだけど、クジラさんちっちゃくするか、そろそろ。ドールかクジラさんドールにしちゃうか。怖っ。はい。でまあなんかデスクツアーという感じのほどのものは僕はないんですけど、もう最近はあっちの部屋で書くというよりここに置いてある iPad を書くときはこうやって持ってきて、うんうんもうここで書くみたいな。テーブルの正面持ってきて。そうでやることが多くて、であとはもうここの棚も買っては良かったですけどね。ニトリでこの棚を買ってここにいろんなものをこう置いてうんうんうん。しまったりして、この棚が来て急にここがだいぶすっきりしましたね。ね。あとはこちらですね。これドールちゃんじゃないんですけど、これイラストレーターのアッキー・ブライト先生のモニカです。モニカ。はい。今度ね新しくリンっていうやつも出るんですけど、めちゃくちゃかっこいいんで。いや、めっちゃ可愛いよね。本当に可愛い。そのアキ先生の絵がもうそもそも大好きなんですけど、ねイラストを完全再現してこのフィギュアこのボロボロ感すごいよね。すごいんですよね、うんこれがもうとてもいいですね。でまあこんな感じでデスクはこんな感じ、そんなさやによりもみんなが気になるようなものは多分あんまりないと思うんで、こ性れはまあ格の感じ出てるよね。これはなんかまた個人チャンネルとかで言います。なんねえか機材とかはあとはこの手は前からありますね。寿屋ハンドはずっと使ってます、ね、あ、そうね。それはさやもたまに借りますね。そうこれ両手あってこれはよく使ってます。じゃあ、はい。1位ですか1位待って、ゲンさんなんかすごいクリエイティブすぎて。クリエイティブだったか。なんかプ皆さんレッシ基本的に趣ャーが。味おじさんじゃなかった今。こんな隅っこ暮らししてないで。はい。じゃあ輝かせよ。この光の前で。おーいいね。はい。さやさんが2025年めちゃめちゃ気に入ってめっちゃ使ってたもの。これです。ドン。綺麗。すげえ綺麗。何これ？何？あ、化粧水？クリアケア。一人ローション。無印のやつだ。無印だです。 1位なんだ。だってさ、もうこれさ、なくちゃならないものになったよね。なっちゃったんだね。確かに。この家でさやめっちゃ使ってるわ。ツイッターで、これすごくいいよみたいなの見て、数ヶ月後に買って、はい、すごく良くて、はい、これ何がいいものなの？何をするものなの？これは。これなんかさ、拭き取り化粧水って、いまいちよくわかんないんだよね。そうそう、なんかでも普通の化粧水と何が違うのって思っちゃうんだよね。お化粧落とすじゃん、はい、でもそれだけだとこう、落ちきれなかったやつとかを化粧水でちょっとこう優しく振ると、化粧水、その後にやる化粧水がもうちょっとこう浸透しやすくなるみたいな。なるほどね。そうそう、ちゃんと汚れとか。それ用なんだこれは。そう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 。これすごく良くてですね、なんかわかんないんだけどすごくいいんですよ。だからすごいさっぱりするし、だからレモンみたいな匂いがして。確かにこれたまになんかね、前一回借りたけどいい匂いした。そう買って使ってみて、なんか結構いいなと思ったの、で新しいのもう一本欲しいなと思って、近所のね無印行った時に、売り切れすぎて入荷もちょっとないですみたいな感じで書かれてたの、ね、そうそう、それに絶望して、もう大人気だから好きな時に彼に会えないんだと思ったら悲しくなっちゃって、至る所の無印寄るたびになんか1本ずつ買うみたいな、とりあえず買っとこう1本みたいなことしてたら家に常に3本ぐらいストックがあるみたいな、そのここら中にあるこれ。そうぐらいハマっちゃって、これがそうだから1位なんだこれが。2025年出会って衝撃的だったのこれだったんじゃないかなと思って。だってハマりすぎじゃない？生活だね。そう、これ生活よ。もう確かに急にもう最後生活だね。生活に始まってるね。最後も。さやは生活、さや生きてるからさ、常にね、歯磨き粉からの化粧水だったの。確かに。すごい。というわけで、じゃあこれ1位。そう、これごめん、ちょっとさ、ゲンさんのさ、なんかドールでこうやってライトを当ててこうやって資料にしてますってさ、かっけえ、どうしよう次私は化粧水だなって思いながら見てたんだけど。生活よ僕も。あ、本当生きてるゲンさんも。めっちゃ生活。本当ゲンさんってだからさ、人間見ないからさ、あんまり。じゃあちょっとさやあっちの部屋行ってて。いいよ。あっちの部屋行って。そしたらわかるから。今ね、さやにあっち行ってもらったんですけど、僕の買ってよかったものランキング第1位。はい。無
しもーし。もしもし。ゲンさんですか？はい。あーこれです。これか。買ってよかったものランキング第1位は内戦。ナイス。これか。そっち行くわ。ウケるわ。さやの方のランキングの時にもチラチラ出てたと思うんですけど、でこれね。めっちゃ内戦なんですけど、これがマジで良くて。いやね。いやこれ本当に堂々の1位で、これね、今回の第1位はこれ、エルパのワイヤレスインターホン。しかもさ、この距離かいって思うと思うんだけど。本当にバカにしないでほしい。この距離、お前ら LINE するか声かけろよって思うじゃん。うん。こっちがまず防音室だからさ、僕集中したい時って閉めちゃうじゃん。いや、そうね。でかつさやって、マジ許せないんだけど、これ作業中イヤホン信じらんないぐらい爆音でさや流すの。超爆音にしないと。でだからさやに呼びに来て、僕ここに来るんだよ。ここに来て「さや」って言っても気づかないから、さやの画面をこうやって揺らして初めてさや気づくのが、もうなんて効率悪いんだと思って、はい、気づきました。さやの目の前に爆音で鳴る内線を置いておけば、俺もすぐに移動せずに速攻いろんなデータをチェックしたりとか、簡単なこうチェックのやり取り済むんじゃなかろうかと思って。いやでも確かにこれはマジで便利でしょ。さやがこう例えばサムネ書きましたって言って、サムネ書いたよ見てって言って、言う時も LINE に送ったらさ、見ない時あるじゃん。やっぱ集中してるとさ、前まではなんか電話かけたりとかして気づいてもらおうってしてたんだけど、結構ゲイさんさ携帯をお風呂場に置きっぱなしとかもあったから、まあそうだね、とかもあるし、であと電話だとやっぱりフットワーク重いんだよね。電話でもいいんだけど、あとなんか面倒。モードにしてたりとかね。そう、撮影中だったりとかでね、そういうのもあるし。でこれを導入したら、いやまあ QOL 上がる上がる。上がった。欠点は一つだけ言うとすると、本当にうるさい。本当にうるさい。でもこれ本当に気づいてもらうためにうるさくしてるからしょうがないんだけど、これ本当にうるさくて心臓がビクッてする。本当にうわってなって。でもさ、この部屋だとさ、私はさ、イヤホンでさ爆音にしてるじゃん。だからさ、ベベがさ、なんだなんだみたいな感じになって。最初ね、導入した時ベベに何も言わなくて、突然鳴らしてベベがめちゃくちゃビビるっていう。そう、同じ部屋で仕事してるね。そう、めっちゃおもろい。はい、ということで堂々の第1位は内線です。これは便利だよ。いやマジでこれもう本当に1位で、家の中で別の部屋で仕事してるご夫婦がいたら、なかなかないと思うけど、でもさ、リビングに1個、なんか作業子供部屋とか、例えば夫の作業部屋とか、そうそうそうとかだったら結構使い道あるのかもしれない。なかなか降りてこない子供に、そうだね、子供がゲームみたいな、そう晩ご飯できたよとかいうのも、子供がこう例えばねゲームやってて気づかないとかさ、そういうのも完全に防ぐことができるほどの爆音、マジでうるさいから。マジでうるさい。はい。以上、夏目さんち買ってよかったものランキング202345あたりをふわっとまとめました。でかいな、長いな。はい。どうですか？いや楽しかった。嬉しい。でも私自分のこのデスクを紹介できたのがめっちゃ嬉しい。デスクツアーもできてよかったね。ね、嬉しい。じゃあまたなんか映ってたものの中で、これなんかすっ飛ばされたけどこれどういうこととか、これ何みたいなのがあればコメントしていただければ、できるだけお答えします。でも多分2025年で一番お金を使ったのは多分このゲームですね。まあダメ。買って一番良かったものです。買ってはねえだろ。ゲームの課金は買ったって言わないで。買ってるもん。夢と希望と喜びを買ってるんだもん。はい。まあでもね、これによって人生が豊かになっている。今回買ったものたちによって。はい。QOL 上げております。いやまたなんかいろいろ溜まった頃にやろうと思います。あといいラベンダーの香りのものあったら確かに、皆さんもねぜひこの商品おすすめでしたっていうのがあればコメント欄で教えてください。どうぞよろしくお願いします。すごくお腹が空いた。確かにもう5時。今やば。もう一人のさやが。もう一人のさや。ここで悲鳴を上げてる。飯食う。食おうか。私たちこのエンディング多いね。多いね。飯食うかっていうエンディング多い。ちゃんと飯食えよっていう。撮影始めるタイミングが悪いんだよ。じゃあご飯食べてきます。